はい、ということで今回はですね、マリオオンラインやりたいと思います。豚骨ラーメンってやりたいと思います。はい、ちょっと待って、これずれねえぞ。まあいいや。これでやって。ちょっと待って、アラビアン語何？待って。なんだ消えねえぞ。なんだこれ。おっ、消えた。アメリカ語。何これ。アゼルバイジャン、アベルジャイダイジャン、アイルランド。日本語ですね。日本語でこう。うわ、閉めてきます。ちょっと待ってください。いろんな実況者さんの見てるんで、大体分かってるんで、まあね。ちょろくないよ。ということで、戻っちゃった。戻んない。豚骨ラーメンをちょっと下に行ってきます。はい。はい。あ、そうなんだ。おー、はい。あ、これ決められるということですね。はいはいはい。じゃあなんか書こうか。味噌ラーメン。あれ？変ないね。音声入力できないっけ？じゃあここで打ちますか。どうしよう、なんて打とうかな。ダメなんだか。いろんなのに変えられるみたいですね。じゃあ、で、また。いけんのかな？文字を、1、2、3、4。これぐらいだったらいけんじゃない？お、いけた。こう。別に、に意味があるわけじゃない。すいません、ちょっとうるさかったですね。すみません、音量ミスってました。お、定番に来ましたね。マリオ。おー。大丈夫か、マリオ。おー、ピーチが。おー、待ってくれ。いや、足遅いな。足遅っ。なんか俺やれるのこれ。え？ああ、そうなんだ。はい。了解。大丈夫なの？あそこ落ちないんだね。ああ、大丈夫。はい。ああ、そうなんだ。なんか進化したね。マリオ進化したね。俺やることなくない？いや、生き返るんかい。いや、復活しちゃうんかい。まあ、いいけど。画面クリックどこクリックすればいいんだろうね。どういうこと？どこちょっと待って。ああ、そういうことね。すいません、上手じゃなくて。下手だ、俺。やばい。俺が下手なのがバレている。長く立つ。あ、そうなんだ。わかった。そっか。ほい。あ、そうなんだね。ありがちね。これ頑張りましょう。これ結構難しいよ。
来た、よくねこれ。結構上手ね。おお。ピンクコイン。そっかー。もう一度やるか。どうしよう。一回次に行ってみましょうか。行ってみましょうか。すいません、ちょっとですね。5分50秒ぐらいしかね、撮影はできるんですけど、ちょっと音楽がないんで、まあ、音楽なくてもいいかって話なんですけど、まあちょっとね、一応あった方がいいかなってことで。まあね、5分、これ音楽いらないか？いや、音楽一応つけたい。ちっちゃい音楽でいいんでね、ちょっとつけときたいなっていう感じなんで。まあもうね、一回切ります。じゃあねー。